ふえー、何度か課題の提出間に合った。これもすべて手伝ってくれたマキのおかげだよ。もう、昨日あ私が言ってあげたのですぐやらないからだよ。はーい。ご迷惑おかけしました。チャラリラ、絶対迷惑だと思ってないだろ、お前。ねえねえ、アミ。夏星も終わったわけだし、今日さ、一緒に奥森神社の夏祭り行かない？祭りあるんじゃ。浴衣着てさ、いいね。いいけど、マキならアミに誘ってくるなんて、珍しいね。なんかあるの？アユムがさ、来るからさ。マジで、アユムっていう好きな子いるの。一緒に来てくれないかな、なんて。あー、アユムくんね。マキの彼氏の、彼氏とかじゃないよ。私が大好きな男の子ってだけで、あーてでー。あ、これはあれかな。アミちゃんのプロデュース大作戦が始まるかな。それを彼氏って言うんだよ。ただ、好きって言うだけじゃなくて、大までつけたんだもん。完璧だね。あゆむくん、マキに告ったんでしょ？あゆむくんの方が告ったん。これ、相思相愛でないか。本当の彼氏なんだからさ、堂々と彼氏って言えばいいのに。彼氏や、それ本当彼氏や。どうしてあゆむくん私に告白してくれたことを知ってるの？誰にも言ってないのに。マキさん。アミを誰だと思ってるの？さ、妹系のドジなキャラクター。マキさんのことなんて、なんでも分かっちゃってるんだけど。とんだストーカーね。ああ、泥棒猫になるわよ、あんた。にひひひひ。しょうがない。一緒にいてあげるよ。アユムくんとマキがイチャつく姿をきっちりカメラに収めないとね。どかやないか、ほんとに。カメラって戦場カメラマンか、お前は。お母さん、ただいま。イベント早終わってくれんかな。セーブとポイントがちょっとわからんようになってきてます。あら、二人ともお帰りなさい。アミン、朝行っていた宿題どうなったの？バックさんに手伝ってもらいました。提出時間には無事間に合いました。にひひ。まったく、もう薪に負担かけるじゃないの。聖子さん、今日の夜に奥森神社の夏祭り行きたいんだけど、行ってきてもいい？ええ、もちろんいいわよ。二人で行くの？うん。二人で行って、向こうに着いたら歩夢くんと落ち合う予定。落ち合う予定。あら、その歩夢くんって、マキの彼氏の？聖子さんもわかってるやん。ちょっとアミ、もしかして聖子さんに喋ったの？あ、ごめん。ひひひひ。てへぺろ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 多いわ、アミ。喋っちゃってた、てへ。ぺろぺろぺろ。アキ、後で覚えておきなさいよ。あと、ぺろ多いわよ。あ、でも夏祭り行くなら、これだけは守ってね。なんだ？いい？深夜12時以降は、奥森神社からは絶対に離れること。何かあるの？昔からこの地域では、深夜の奥森神社は、あの世とこの世をつなぐ、霊道の出入り口になっていると言われているの。マジで。霊道の出入り口とか、ちょっと若干最近のニーズの妖怪ウォッチと、妖怪ウォッチっぽい話になってきてる。なんなん？ウィスパーみたいなの出てくるの。だから、夜遅くにあそこに近づいてはならない。いや、深夜12時まで祭りを謳歌するわけないだろう。てか祭り深夜12時までやってるところがそんなないんちゃうかな。あの世へ連れて行かれてしまうかもしれないからね。グロいな、あの世に連れて行かれるとか。そうなんだ、わかりました。なるべく早く帰ってきます。そうね、高校生が深夜暗い道歩くのも危ないしね。高校生なんや。高校生とかもう青春の真っ只中ですよ。それを好きな男の子と一緒に祭りに行くとは。本当に持ってきたんだ、カメラ。わあ、もう完全にストーカーやん。もうちょっとさ、好きなことを二人きりにさせてあげるとかそういう気持ちはないんやな。そりゃそうよ。マキと歩夢くんがチューするところをしっかり写真に収めておかないとね。チューするところはやめてあげんか、お前。
そういうちょっとセクハラって言うんちゃうかな、どうかな。今日は帰りの家路でいいかな、ずっと盗み取りしてますで、盗み取りってお前バレとったら盗み取りって言うんか、もう堂々と取りようだろお前。もうキスするわけないでしょ、それに盗み取りって。あれ、そういえば歩夢くんはまだ来ていないの？うん、歩夢は弟のあきらくんを迎えに行ってるみたい。あら、あきらくんもおるんじゃ。なんだ、2 on 2になってしまった。あ、いっそのことさ、あみちゃん、あきらくんと付き合えばいい。もう、すごいね。ちょっと遅れるって言ってた。ああ、そうか。あきらくん、今日退院日だって言ってたもんね。あ、そういうこと。あ、迎えに行くってそういうことか。弟思いだね、あゆむくん。なら仕方ないわ。今、6時だから、あと30分ぐらいで、あゆむたち来ると思うから、先にちょっと向こうで遊んでようか。そうだね。あゆむくん、お腹空かせてくると思うし、なんか買って待っておこうかね。よっしゃ。あんま人来てない。あんま人来てないね。そうだね。まだ6時だからかもね。あ、ちょっとあみ、トイレに行ってくるね。先に店で何か買っててもいいよ。わかった。じゃあ先に飲み物でも買っておくよ。アミ、何がいい？じゃあ、麦茶で。いいや。あれ、アミ、いつもはさ、もう発泡酒 100% のビールって言うところじゃないん。アミ、最近ビールはハマってきたって言おったのに。麦茶でいいん。オッケー。さて離れていったよ。シフト、システムの説明。メニューを開く。あ、エスケープキー。多分 X キーでも開くと思われます。行動目標とかあるんだよこれ。次に行うべきことを把握できる。便利やな。ありがたいわ。個人情報。今いる人物の情報を把握できる。あ、そんなんまで。あとクイックセーブ。カエルいらんのかい。セーブにカエルいらんのかい。ジパングの役目ないんかよ。よう見たら白いジパングおるけど上の方に。ゲーム開始時に現れた白いカエルは、あ、セーブするんでね、ゲーム進行の記録を取ることができます。ジパング、白いジパングだったんで今回は。またメニューを開いてクイックセーブを選択しても一応セーブはできる。セーブデータに位置情報は表示されない。あ、位置情報ってなんか重要なんかな。マッキー。白花、マッキーか。日本人15歳。高校1年生かな。行動目標。あ、こんな感じで出るんやな。麦茶の購入って出とった。こんなステータスまで、もう個人情報バリバリ出とるよ。身長155センチ、体重非密通にしとけばいいのに、非密通でもいいところなのに体重バリバリ出とるよ。いいんこれ。座高80センチ。足長23センチ。若干足短い方かもしれない。短足ってやつかもしれない。性格寂しがり、性格もあり、友人や家族などを人一倍大切にできる。いいね。高校1年生でピアノができる。技術だけでなく心を込めた演奏ができる。もうソウルキャッチャーでなんやな。そういうところソウルキャッチャーでなんやな。よっしゃ、まずセーブしとこ。ここまでの出来事を記録するけど、いきなり BGM 止まった。手付けイコールスター。いらっしゃいキラン。いってらっしゃいキラン。その設定もういいような気がする。イコールスターもういいような気がする。射的ができる。よっしゃ、やっていくぜ。腹がボケ。ごめんね、お嬢ちゃん。おじさんはね、お金のない国には用はないんだ。もうさらっと言うな、このおじさん。お金のない国には用はないって。冷たすぎるだろ、おじちゃん。ちなみにお金いくら持ったんこれ。3000円ある。結構何でもいけるな。
豚玉2つよろしく。豚玉ってな。俺初めて聞いたよ。豚玉っていう食べ物があるんか。初めて聞いたよ俺。俺の地元の祭りに豚玉っていうもんないけど。ああ、いい香り。キャベツが焦げる匂いっていい香りだよね。そうかな。いいもん。お姉ちゃんなんか友達じゃない。友達になろうとか、友達になったわけでもないのに友達じゃない言われた。別にお前と友達関係結んだわけちゃうんやけどね。分かってるかい。そこの射的の的のポイントを知りたくないかい。うわ、ね、めちゃくちゃ仙人みたいなのいる。射的仙人みたいなのいる。はい。ああ、ポイントか。フィギュア狙っていけってことね。日本人形はダメみたいな。カエルの置物ってジパング狙えてか。俺にジパング狙うとか無理や。愛着がありすぎる。もう私はなくしかない。わーおジェントルマン、どうしたお前。この祭りベリーグッドです。なぜなら私の国の祭りより楽しいからです。あはははお前の、お前の国の祭り何しよん。なんなん、トマトのぶつき合いでもするんかな。よーし、もう一回挑戦だ。何を。すまんね、金魚すくい。せつけいイコールスターさんはこの祭りでは隣の射的しかできないんだよ。金魚すくいやりたかったらこのゲームの作者に言ってくれないかい。もしかしたらできるようになるかもしれないから。オッケー。だったら、もう明日にでもさ、作者さんのブログに金魚すくいやらせてくださいって言うときは、わかったわかった。この人は、あ、マキちゃん。マキちゃんも言ってたんやな、ももかちゃん。ももっち、ももっちだった。ももちか、ももかちゃんって呼ぶかと思ったら、ももっちだった。俺、この子のこと全然知らない。こんばんは。こんばんは。かわいい浴衣やな。ありがとう。この浴衣ね、セイコさんに貸してもらったの。あ、あみあみのお母さんのセイコさんやな。せやな、ごっつ美人やもんな。やべえ、この子、関西弁だ。読みやす。俺、関西人なんでね。セイコさん、おしゃれ好きだから。へえ、ええー、なあ、いつまでもおしゃれできるっちゅうのは。そういえば、マキちゃん、今日はアミアミといてるんか。いつも二人でおるけど。ああ、アミアミも一緒に来てるよ。今ちょうどトイレに行ってるの。帰ってくるの遅ない。結構時間経ってるよ。あ、アミアミも来とるんやな。ほんま仲ええな、二人とも。お、仲いいよ。羨ましいだろ。へへ、お前には三人目に乗せてあげんけんな。わぇ、お、ただのみじみなんだ。それに今は私、アミの家にお世話になってるから。へぇ、ええー、なぁ、お、ただのじみって言うんも。あ、もう時間。ほな、また。うち、これから人と待ち合わせあるんやわ。せやから、マキちゃん、バイバイな。うん、ももっち、またね。よかった。一緒についていってもいいって。一緒に回らないって言われたらどうしようかと思った。せっかく彼氏がおるのに、彼氏来るのに、しかも誰さえあのアミがおるのに4人目とか来たらちょっとなんか2人っきりどころじゃなくなるもんな。よかった。どうやって断ろうかと思ったもん。丁寧に断る術私持ってないです。だから向こうから引いてくれてよかった。空気読んでくれたんかな、もしかして。おや、え、取った、白羽、白花じゃないか。あ、こんばんは。何先生って呼ぶんですか。先生、お久しぶりです。小学校の卒業式以来だね。小学校の先生が何て呼ぶんですか。マミヤでいいんかな。まあ、元気してるかい。はい。そうかい、それはよかった。彼女とは最近会っていないものだからね。ちょっと心配していたんだよ。プニプニふわふわもみもみみょーげひひやぬっぽいお姉ちゃん連れてこい。たく親父しっかりしろ。親父、やっぱ人工頭の親父、もうエロ親父じゃないか。ああすまないね、恥ずかしいところを見せてしまったかな。白羽な、もう何々によろしく。読めん。あ、はい。これで山内を
ふふふふ。絶対山内って女の子や。超美人の女の子をこいつが狙っとる感じや。警察呼ぼうかな。はーい、飲み物売ってるよ。炭酸飲料は用意し忘れちゃったから堪忍ね。あ、これはちょっとあれやな。後に回して一旦セーブしよう。で、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。仕分け。そうだ、さっさと検索の動画を見よう。さっさと検索の動画は、親子とクリックして。